狭いからね。そうです。あ、そう。同じ水の量でもそうですね。だから東海地震で津波が起きたら想定もありますけど、過去にあまりないそうですね。こっちも。あそこだね。大船渡、大船渡、大一番のところ。線路もあそこで上がってます。
とかがなくなっちゃって、でもあのすぐ始めたんですよ。港の人たちで、ここは一番被害がひどかった場所なんです。あのそっちにちっちゃいの。捨てる。はい、そうです。私もこの辺に住んでたんです。跡形もないです。いたらやられちゃったね。いたらそう、岩手日報はある。だいぶ奥までこの辺は、ここが一番ひどかったんです。ちょっと待って、こちら側も完全に行かれたらね。ここがあの仮設 の屋台村です。屋台村で、なんかあ、ここも完全にもう砂地になってますね。大船渡のこのメインストリート、商店街が全部なくなっちゃってるね。この辺も全部すごかったですよ。水産会社があったって。そうそう、あの腐っちゃってね。この辺はあの夏一番にぎやかだったです。で、大船渡はこのちっちゃい須崎川ってこの川あるんです。これを登ってたんですよ。だからこの川沿いもだいぶ奥まで。で、あそこも仮設の店舗です。大船渡のこの辺でお店やってた人たちが集まって。あそこ岩手銀行。岩手銀行はそうです。あの建物も。あの建物も2階まで行ったんだそうですけど、なんとか回収して、でここが大船渡駅だったらさ、タクシー止まってる。ここが大船渡駅か。今知ってたんだね。あとこの八坂ビルさんは頑張って建て直したんですよ。行き先高台よりは残ってるんですよ。中途半端に残ってるんですね。あっちはすっかり流されたんですか。あの今あのあそこで工事してる家わかるから、あの辺まで行ってるんですよ。はい。波は行ってます。で、あそこは仮設の幼稚園です。あそこにかろうじて行かなかったんで、あそこの建物を流した。で、これが有名な斉藤製菓の本社だったんです。カモメの卵。で、斉藤製菓さんですね、震災の2週間後くらいだったから、カモメの卵を1箱ずつ配ったんですよ。勝手に建て直していいんですか、その商売はいいんだそうです。商売はいいんだそうです。自己責任。住宅はダメなの。当時の建物の中に潜れてるんでしょ。すみません、私あのちょっと忘れましたけど、あのですね、もうちょっと行ったら左に入ってお昼に、はい、この上は鉄道、あれはこれは、あ、橋か。私のいとこは農協に、ここ農協なんですけど、4階に登って、ここ左、ごめんなさい、あの自分の車が持ってかれるのを見てたそうです。
ディアスホールって市民民主会館